がとうございました。お姉様たち、クアラニマハロとタヒチヌイのコラボお楽しみいただけましたか？ありがとうございます。本日踊らせていただいたのは、フラダンス、そしてタヒチアンダンスで、もう一つボールを回して、こういうね、ポイボールというものを回していたのはニュージーランドのダンスになります。はい、ね、お楽しみいただけて私も嬉しいです。そしてみんなね、笑顔できてましたか？できてました。ありがとうございます。ね、ちょっとね、一人一人ね、いろいろはい、ちょっと反省点あるかもしれないんですけどね、またね、来年このステージで踊れるようにまた1年間練習に励みたいと思います。もしね、一緒にやりたいという方いらっしゃいましたら、クアラニマハロもしくはタヒチヌイで、もちろん、タヒチヌイは、大宮駅にあるんですけども、そちらの方でもね、いっぱいレッスンしてますので、ね、もしよろしければご連絡ください。本日はご覧いただき誠にありがとうございました。どうぞこの後もお楽しみください。ありがとうございました。バイバイ。はい、クアラニマハロさん、素敵なフラダンスありがとうございました。